はい、こんにちは、ジャンゴです。今回は初めの一歩ファイティングソウルの動画撮ろうと思いますってことで、まあ、1月23日になりまして、ちょっとね、誕生日の運試しということでね、デビッドゴールデンイーグルガチャね、引いていこうかなと思います。でね、ちょっとね、イーグルとホーク半々ぐらいで引こうかなって言ってたんですが、なんか即ね、コメントでイーグル強いっすよっていうコメントが来てたのと、イーグルの方をね、こっからじゃ見れないのか。ああ、ちょっと待って、日付が変わってから、そっか。イーグルの方ね、記念ミッションがあるので、ちょっとね、イーグルの出方によっては、イーグルを進化10目指す方がいいかなって。まあ、そもそもね、これだけしかないので、最大でもね、27、だから9回かな、100連弱しかないので、そもそもね、進化10なんて目指せるのかよっていう話はあるんですが、まずはね、こっちを狙ってみようかなということで、イーグル全力引きしようと思います。なので、運営さんはね、誕生日プレゼントをね、俺にくださいと。まあ装備ガチャから引きますか、無料。ここはね、別に出なくてもいいので、はい、本当に出ないね。続いて、普通の剣玉ガチャいきます。さあ、ここもまあここはね、出ていいんだよ。あ、出た出た、 OKOK、 1枚か。ここでね、もうイーグル出ちゃってもいいので来てください。まあ次に欲しいのはフォークかな。さあ、どうだ。あー、伊達さんか。まあ伊達さんもいいでしょう。さあ、続いてね、ピックアップイーグルガチャ行こうと思います。さて、3000だからね、3×27マックス99連ね。まあでもできればね、ちょっと残しておきたいから、どうかな。まあ行きましょう。1回目。さあ来い。どうだ。押しあるね。まずは1枚目。さあどうだ。あー、まあ沢村はいいんだけどね、そんなに外れじゃない。次行きましょう。2回目。サボイ。オッケーオッケーオッケー、連続できてる。とりあえずね、1枚入ってければね、悪くはない。サボイ、オッケー、イーグルゲット。さあ、続いて、じゃあ2枚目を目指して引いていきましょう。サボイ。よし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 。あー、ここはなしかな。ちょっと飛ばしましょう。はい。お、激アツモード。いけ。さあ、まだ1枚しかないので、最低限ね、2枚は確保したい。オッケー。その上でどこまで被せられるか。さあ、来い。あー、まあ、結構ね、新キャラできるのは悪くないね。そこ一歩 OK。 まあこのかぶり具合だとちょっとね、進化10は目指せないので、ひとまず2枚目をゲットしたらね、そこで、どうするか考えましょう。さあ来い。もうちょっとね、2枚抜きでイーグルイーグル来るとか、そういうのがあれば別なんだけどね。1枚ずつですね。どうでしょう。ここで、イーグルが、OK。とりあえず、進化、進化1で、星6にできましたね。さあ、どこまで引くか。どうすっかな。この段階で2枚だと、ちょっと10は目指せないもんね。引き際かな。
ただ激アツモードだからもう一回ぐらい行ってみようか。ここでちょっとね、星5出なかったら撤退かな。出たら何が出たかで考えよう。さあどうだ。おー、イーグル3枚目か。それはちょっと迷うな。もうちょっと重ねたい気もする。ただ激アツ終わっちゃったからちょっとね、一旦そしたら、チケットの方引きますか。まあ20枚ぐらいしか溜まってないんですが、これちょっとねまとめて引いちゃいましょう。これねよくわかんないんだけどね、まとめて引くだと15しか選べないのに15選ぶと20回ガチャルとかっていうのが出てくるっていうね、謎なんだよなこのチケットの仕組みも。で20回ガチャってもこれ10回分しか出てこなくて、残りはねまとめてここに出てくるっていうね。はい、まあ半端の2はほっといていいか。装備ガチャもじゃあ同じくちょっと20回ガチャしましょう。まあそんなもんだよね。はい、ということで一旦ちょっと、手に入れたものをチェックしましょう。まず、強化画面にイーグル入れちゃいましょう。一体ね、ひとまずイーグル入れて、次にねお気に入りにしておきましょう。しっかり、続いて進化でイーグルがプラ2か。あーでもプラ2でも防御1800もあるね。これは進化させちゃいましょう。 OK、 早速ね一撃入魂で使いたいね。で沢村と一歩はまあ新キャラ気味だし使っているので、沢村からちょっと進化させていこうかな。まあ沢村もねプラ2ということで、まあ、まだまだねかぶり足んないんだけど、新しめの選手だからもうすでに結構強いんだよね。一歩の方も、重ねちゃいましょう。進化の像がねチャンピオンロードの復刻のおかげで結構あるのでね。で伊達さんはもう10までいくとね1枚だと進化できないので、まあどっちにしろ進化の像もないんだけど、ここはちょっとね保留ですね。あそうだ、昨日板垣引いてたな。板垣はちょっと像が足らないね。そっか、どうだろうな、もう一回ぐらい引いちゃう。いやでもねちょっと30連ぐらいはね取っといてもいい気がするけど、ただなイーグルの後はしばらく来ないもんね、こういうあの上の階級のチャンピオンクラスっていうか。次あれでしょ、モーターシティバイソンとかあの辺でしょ。あれ結構先だもんね。むしろその頃にはね高村さんの次が出そうな気がするんだよね。だから高村さんの次に備えてちょっとやめとく、貯めとくっていうのもありなんだけど、ただねイーグル現状強いからね、もう一回ぐらい狙ってみてもいいかな。まあこれでね引いて星5来なかったらやめとけよかったってなるんだけどさ、ラスト1回だけいきますか。さあ来い。さあどうだ、最後に2枚抜きで締めくくろう。さあ来い。あー1枚か。まあまあまあ、でもきっちりイーグルでね締めましょう。あー板垣。はい、まあねこんなとこで終わりにしとこうかな。ということで、今回はねまあ誕生日記念というかね、結構がっつり貯めてた剣石吐き出して、イーグルガチャ引いてみましたということでね、終わりにしようかなと思います。
まあこの後ね、ちょっと進化させたりとかねして、イーグルねチームに入れてみて一撃入魂とかもやってみようと思うのでよろしくお願いします。ということで、今回は、これで終わりにしようと思います。ありがとうございました。よいしょ。